数学パズル。頭を柔らかくして解きたい図形パズルです。では始めましょう。正方形 ABCD の一辺の長さを求めてください。制限時間は60秒です。時間が足りない場合は一時停止をしてお考えください。では解説します。正方形の対角線の長さが分かれば、その正方形の一辺の長さが三平方の定理で出るので、点 B と点 D を結びます。さらに ED と EF を右図のように移動します。すると正方形の対角線を斜辺とする直角三角形ができるので、三平方の定理より下の式が成り立ち、これを計算すると15ルート2センチです。三角形 BCD は1対1対ルート2型より、正方形の一辺の長さは15ルート2割るルート2をして15センチが正解となります。